タビューじゃないけど、デイビーさんにこれを聞いといた方がいいだろうな、案件っていうのが、はい、その、フォームの人だけど、パッチオタサイエンスってなんか言葉があって、いわゆる、なんか嘘スカンポールとかそれ使ってたんだけど、その、いわゆる、今の新興国、かつて発展途上国と言われてた国の地域に、いわゆる先進国のサイエンティストが、わーいってやってきて、で、はい、ここのサンプルちょうだいね、サンプルザーってもらってて、はい、自分らのところ頑張って、論文書きました、僕らの成果っていうのを、その、インドネシア人科学者的にどう思うかっていう。はい、実は、これもですね、一回、ある国際学会に、僕、はい、デパン、はい、突入ですね、あれなんですよ、まあ、とあるアイビリーグの、はい、インドネシアのサンプルを使って、はい、まあ、そういうですね、重要な、はいはい、でそれでこう研究して、はい、あと貢献しました、はい、ああなるほどって言って、でそれ結局その時の議論がどこになったかというと、はい、いや私たちはその貢献だけじゃなくて、はいはいはい、その全ての技術を開示してるのか、インドネシア人、インドネシア人たちもインドネシアで同じ実験できるようにしているのか。はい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 、で、あと、あなたはアイビリークの助教講師になってしまう。はい、じゃあ、インドネシア人にとってどんな旨味があったんですか？インドネシアの研究員が、じゃあ、そしたらアイビリークの講師になれるような論文の書き方してますか？もしかして私たちの名前がただ単純にアクノレジメントになってるだけですか？その話も実はストップしたことあるんで。それやっぱりインドネシアなりそのフィリピンなり東南アジアの人らからすると、いやそれはもうそこはちょっとはっきりさせようやってなるよね。なります、なるよね。この前はまたあって、例えばですよ、まあ、研究を全部研究しますよとか言って、はいはい、まあ、サンプル提供だけしてくださいみたいな、はい、でもサンプル提供者協調者として入れる、はい、まあ、実はですね、まあ、提供してくれた方が、じゃあ、協調者として入れますね、みたいな、それは良くないサイエンスだと言ってる人がいてて、お前だってうちの国からもらっとるやん、はいはいはい、そう言ってる場合じゃないでしょ。じゃあ、ほんなら提供しません、協調者しなければ。で、いいんですか、うん、あなたのサイエンス進みますかと、そういう本がない。カメラに向かって言ってくる。カメラに向かって。提供しなくていいのかっていうことを取っているぞっていう、まあ、別にプロパガンダに使うとかそうじゃないんだけども、まあ、いや、そこの線引きが曖昧だよね。例えば、そのサンプルを取ってくれているインドネシア。アジアの地元の人って多分ただ単にサンプル提供しましたししなかったじゃなくて、ある程度そこで管理をするとか、はいはい、まあ、生きてるもんだったらどこに何匹ぐらいいるとかっていうのを把握してて、はいはい、それってまあそのコミュニティなり地域の人なり個人なりが持ってる知識や技術があってサンプルあげますよのこのプロセスに至るまでのステップがあって、それを無視してサンプル取ってるだけのやつはあかんっていうふうに言うのはどうなんだって話らしいですね。そうです、そうです。ですから僕らとしては、まあ、その技術トランスファー、テクノロジートランスファーが欲しいですよね、うんうんうん、で最近とかですね、いや私たち、まあ、実はこの前も言われましたけども、今のインドネシア昔のインドネシアじゃない、はいはい、私だって実際世間さんは持ってませんね、はいはい、全部全てありますので、うんうん、私だってインドネシアではもう自分で解析できますので、そうなので共同研究の時にちゃんと学術のレベルをサイエンティフィックなクエスチョンを議論した上で、あなたはここからここまでやりますね、はいはい、あなたはここからここまでやりますねというのはこうちゃんとしっかりと役割分担した上での学術研究をやりたいです、ね、そうでそうだよね。ね、なりつつある。そう。最近だから、この10年は別に私、海外の学会にバリバリ行くっていうタイプじゃないし、行ってもやっぱりとか、あと行く前にアブストとかいろんなプログラムをチェックしたときに、まあ、その、なんか流れが変わる。できているだろうし変わるべきだよねっていう、もうヨーロッパとかアメリカの学会に行く人は行ってくれたらいいけど、はいはい、結局特に定年する仕組みがない地域とかだと同じじいちゃんが同じ話して技術が上がったりバジェットがどこについてるかっていうのが動いてるだけの学会、それがたとえ国際学会であったとしても、それになんで必要があるのかっていう雰囲気がすごく強いよね、はいはい、でそれに比べてそのいわゆる今まで発展途上国でした、でも新興国と言われる地域の人たちが
いや自分らには自分らの考えありますけどっていう話を聞く方が、うん、結構10倍面白いっていうか、あ、まあそう考えるよねとか、それって新しい実行を作る時の基準になるかもねとか、まあそうそうそうだよねって、今までのパターンと違うよねとかで、人材そこから、これから優秀な人材がそこから出てくるのはもう分かりきってるから、若い人間の数とかもね多いんでね、でそのうちに来てるフィリピン人のポールとかも、あの特定の状況に置かれるとやっぱ人って考えるでしょ、なんでこの、はいはい、こんな不公平やねんとかね、うん、なんやねんこの理不尽なあり方は、はい、っていうのを考えて絶えず育つと、それをどうにかして状況を変えてやろうっていうようなことを考える人材が出てくるでしょう、おそらく、はいはい、でそれこそそのプロテスタントみたいな人たちが出てきた経緯とか、アメリカが独立するとかもね、なんでやねんって思って、でそういうのって必ずちょっと現状に対して不満のある人たちがいてて、それが若い人たちが俺のようにいると、なんかムーブメント起きるやろうな、うん、でたまたま雇ったポスドクがポールで、うん、姉ちゃんサイエンスかこうか、姉ちゃんサイエンス、姉ちゃんサイエンス行こうかって言ったら、俺そんなことしないから、え、なんでって なんで、いや君生物物理出身でプログラムかけて、しかも発生生物学のマニピュレーションもできる、この組み合わせの人材、この組み合わせの人材ってすごい稀なんですよ、そのいわゆるそのコードかけるとか理論ができるけども実験不得意じゃなくて、僕両方できますし両方得意だしっていうような、で別に英語なんか僕なんかより圧倒的に上手に書くから、別に英語話やろうと思ったら、こうやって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 こういう感じでこういう風なのをちょっとテスト やってみないって言ったら、まあそうじゃない、うん、確かにその100何十万、まあ、すごい投稿料取られて、うん、でまあオープンアクセスっていうふうにはしてはくれているけれども、まず多分インドネシアとかってどうなのか分かんないけど、その投稿料をインドネシアのラボは払える、現在は払える、払える、そうそうそう、国がもう払いますよみたいなふうになってるね、なっていて、ただその時僕実は結構いろいろなつながってくるよなと思っていて、まあ、例えば今の新興国って、まあ、昔とはあのちょっと後進国っていうか発展国だったから、ちょっと物はあまり強く言えなかった、サンプルをあげました、うん、もう論文一緒にこう強調できるだけでもありがとうみたいな気持ちだった、うん、留学をしてこれでありがとうみたいな、あのサンプル取った時にちょっと小遣いくれて、はい、先生ありがとうみたいな、そういう、もしくはサンプリングする時にそのサンプリングの傍ら、あの費用が全部こっち持ちだから、ね、うん、ちょっと自分のサンプルちょっとこっちこっち取るみたいな、うん、それありがとうみたいな気持ちはあったんですけども、でも最近は予算もあります、ね、うん、研究もできます、うんうん、じゃあそしたらもう自分たちでできるよね、はい、でその海外でいろいろ勉強してる人でみんなドカンと帰ってきたりして、はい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 、でその時になのでこう、じゃあ例えばでしょ、あの昔は例えばもうあのゲノム、ウイルスのゲノム1個だけ、あの全長配列決めたらもう姉ちゃんになった、うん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 、これはもちろんあの博士はもうね80年代だったんですけども、まあ後進国がまあ結局この技術今手に入れました、お金手に入れました、ちょっと遅れてきて入ったけども、じゃあ今度自分がそれよりも例えば5株ぐらいの全ゲノムのウイルスを、ウイルスの全ゲノム決めましたと、でももう姉ちゃんじゃないんですよ、姉ちゃん出したくても弾かれる、これはやるよね、じゃあさどこに出すのか、あなたのサイエンスはスモールサイエンス、意味がない、演奏したらどこに出すか、じゃあ探すに探して結果的にはもういろいろ言われて、これは違うあれが違う、時々言語まで突っ込まれて、これいいんじゃなくてオンやろうとか、あの A じゃなくて G だろうみたいな、そういう細かい話突っ込まれて結局リジェクト、はいはいはい、今度は彼はこの結果を どっかに出すかというと、いろいろハゲタカになるんですよねと、ただ時々ハゲタカと言われてる雑誌とかだって、はいはい、よくよく見たら、はい、ほんまにハゲタカかという時々あって、はいはいはい、ただあのオフィスがあのそれこそ新興国だったり発展国だったりして、はい、でちょっとみんなでいろいろ頑張ってこのぐらいだったらとしてもいいよねという感覚でと、はい、してくれました、はい、でもあれは簡単すぎる、今の私たちがネイチャーサイエンスやってるようなレベルと全然合わないから、なあそれはハゲタカだよ、そのレベルでとしたのがと決まってて、いやでもそれで結局その論文のハゲタカハゲタカじゃないとか あのカテゴリーとかがあって、そこに戻していけば、戻していけばというか別の視点から見てみれば、結局いやもうサイエンスの
あのディスクレパンシーですね、サイエンスのその不公平さが生んだこの、じゃあどこに出すのってなるわけです。で例えばじゃあ日本国内、日本国内のサイエンス雑誌、科学雑誌ですね、いろいろ各学会のこれも世界クオリティですね、インパクトファクターとかキューバ流なんぼだろうが日本の学会雑誌だったら OK、はい、じゃあそしたらマレーシアの学会雑誌はどうですか、はいはいはい、インドネシアの学会雑誌どうですか、はいはいはい、最近インドネシアは、まあ、じゃあ国内学会、はい、学会の雑誌も学術誌をレベル高くしようとしてた時に、ほらじゃあちゃんと、条件として各教員はですね、海外の雑誌ももちろんワンバンとこしてください、でも自分の国内の雑誌も出してくださいと。で、インドネシアの国内雑誌は認められないんですね、世界的に。そう。でもそしたら、いつになったらインドネシアの学会雑誌が日本みたいなレベルになっていくんですかってなるわけですよね。そうそうそう。で、その時に、その、だから、今思うに、その、なんというか、SNS とかってすごく影響力が持っちゃったりとかしてたりとか、なんか昔は雑誌社が牛耳ってたようなテクノロジーっていうのも普通の人が使えちゃうようになったりとかしてて、私最近と思ったのが、ウォルト・ディズニーが著作権の引き延ばしをやめた的な、いやで、まあ、なんでだろうなって思って、やっぱ SNS の影響ってすごくて、その誰が最初にやったかとかパクったかっていうのが分かってしまう、バレるっていう時代になって、でそのさっきのネイチャー、すいません、ごめんなさい、最初の早い、なんか夏様が読みに来るって言ってた、